入庫するまで事故もなく怪我もなく終わりますように、皆様方のご協力をいただきまして、最後には美味しいお酒が飲めますように、よろしくご協力お願いいたします。簡単ですが、英語前のご挨拶をさせていただきます。よろしくお願いします。
だったんだね。